吉田さん、なんかね、昔は良かったって言葉結構あると思うんですよ。で、この言葉は確かにそうかもしれませんけども、いや、私の人生を振り返るとね、昔が良かったって瞬間はどこを切り取ってもないですね。常に今が最高ですよね。だって過去を振り返ると今日のために下積みしてる日ばっかりが思い出されるんですよ。下積みそんなにいいですかね。特にやってる時ってのはやりまくってたんで気がつかなかったんですけども、なんか全てのね、楽しみとか喜びを忘れて没頭してたような気がします。それこそ意識的に良さそうなものを排除して目の前のことをずっとね、徹底的にやってきたかな、圧倒的に。で、昔が良かったっていうのは多分今よりも状況が昔の方が良かったってことなんでしょうね。でもそれっていうのは日が経つにつれて退化してるってことだと思うんですよ。私思うんですけども、仮に私70代になって80代になってもね、きっとですね、たくさんの孫とかに囲まれながら、で、自分の積み上げてきた思い出とか、まあ目に見えるものとかですね、こういうのを眺めながらね、ああよかったな、俺の人生ここまでやってきたんだなっていうふうに、いや、いい年の取り方してるなっていうふうに思うようにしか思えないんですよ。で、またね、そういう人生を、将来そういう未来を作るためにやれるうちはやっていこうかなと思うんですよ。その積み重ねが今日なんじゃないかなと思います。きっとね、最近私のことを知った人ってのは、私が出会った時から隠居してると思ってるでしょうけども、そんなわけないですからね。私も単なるその予備校の受験生でしたし、単なる大学生でしたし、単なるサラリーマンだったわけですよ。で、どちらかというと、サラリーマンの時はまあまあ成績良かったんですけども、サラリーマンを辞めてから、自分で会社を作ってから、一回も黒字になったことなかったですからね。それこそ私の声なんて誰も聞かないし、私のセールス誰も受けないし、私の商品誰も興味がない、もっと言ったら知らないっていう存在でした。それがですね、インターネットを使うことによって、それまでのね、なんかこう、なんか徹底的にやってきたものが爆発したんでしょうね。で、私もね、なんかね、これをやったみたいな人生は振り返ってみたらないような気もするんですけども、でも例えば、昔どんなことをされてました、スポーツやってましたって言ったら、あ、空手と野球やってましたねみたいな感じでさらっと答えられるのは、あ、やっててよかったなと、これだけでもと思います。それから体でかいですねって言われたら、まあもともとね、運よくでかく生まれたんで、それはちっちゃいよりも有利ですよ。まあでかいんで目立ちますしね。で、まあ勇気もあるんでビビらないですしね。で、それをちゃんと使ってきたってこともあるのかなと思います。まあ、無鉄砲なこともしましたけども、まあ、全てはね、若い頃はこう体力で突破してきて、それから緻密な、まあ、知能といったらね、ちょっと美化しすぎですけども、頭使って切り抜けてきたりとか、それから人に頼るコミュニケーション能力を駆使してやり込んできたりとかね、で、なんとか今日があるかなと思います。で、結果いろんなことをやってきて、多分他の人はこのぐらい、ここまでやらないだろうみたいなことをいくつかね、柱を持ったと思うんですよ。で、それが顕在化してきたのが40過ぎてからで、それまでのなんか顕在化しなかったものを取り戻すかのようにね、アフィリエイトをやって、もうズバズバランキングに乗ったりね、各 ASP でトップ10とかトップ5当たり前のように18ヶ月過ごしましたんでね。で、私乗らないことが当たり前じゃない、もう張り合う人が与沢翼さんとか小野里さんとかね、なんかホリエモンさんとかね、そういう人ばっかりだったですから、アフィリエイトランキングで。どこトップ5ですか、多分向こうからも私の名前とか速稼塾ってものを意識されたと思いますし、ランキングに乗ることがね、何よりの CM になったと思います。だってアフィリエイトやっている人で速稼塾のランキング見なかった人っていないと思いますよ。やったなと思いましたね。だから、あ、俺って結構やったなと思いましたね。それに支えられて今日があるんですよ。だからたまたま今日にたどり着いたわけじゃなくて、いろんなものをね、吉谷さんね、これもやった、あれもやった、それもやった、それもやったが積み重なってきてるわけですよ。で、特に吉谷さんの行ってた高校ってのは、その部活音痴の私でもね、部活とか学校とかに関心のない私でも、え、あっこ行ってたのみたいな感じでね、唯一知ってる学校にピンポイントでいたみたいな。確かにスポーツの強いところですよ、あそこは。なんか漫画にもなったりね、しますからね、名門みたいな感じで。その学校に推薦で入っただけですごいですよ。もし、そしてその学校から推薦で大学に入っただけですごいですよ。このぐらいのことは分かります。それこそアフィリエイターランキングで
1年間トップ10入りしてるような感じですよ。すごいですね、やっぱね。だから吉谷さんそう見るとあの平凡以下ではないんですよね。まあやっぱりすごいです。あの練習にもついていけたでしょうし、それは自分が何に向かずに何に全力投球するべきか決めてきたからだと思うんですよね、うん、いや良かったですね本当にね。私はどちらかというと平凡すぎること平凡で、あの才能と努力って2つに分けるとしたら、私は完全なね才能の人間なんですよ。だから努力で自分の力で何かをやったってことはあんまり思わないですよね。これ謙虚に考えてるんですよ。生まれながらにしてたまたま持っていたもの、いわゆる才能が私をいろんなところに導いてくれただけで、私自身の肯定的な努力とかね工夫とかによって得たものではないというふうに私感じてます。これは本当に、ね、変な意味でなんか妙にね高飛車に聞こえると思いますけども、逆なんですよ。謙虚に考えてるんですよ。私自身の努力じゃないですと、才能のおかげなんで、多分私みたいなことをまるまる真似してもそうはうまくいかないから、大抵のことはアフィリエイトをやったりとか動画作ったりするのは大変だと思うんで、それにやっぱり意欲を持って取り組んでくださいってことなんですよ。でね、よくね、いや私何の才能もないですよ、何のねコネもないですし、ただ頑張ってきただけなんですっていう人は私すごく傲慢だと思うんですよ。自分だけの努力の力でここまで来ましたって言ってるわけでしょ。いや私はね、いやそんなにね自分の努力美化したいですかっていうふうに聞きたいですよね。そうじゃない、とりあえずやってきてなんとなく振り返ったら、あ結構やったんだなみたいに気づく程度のものだと思うんですよ。努力ってだから、努力って意識してる間は努力じゃないですからね、うん、ましてやね自分の苦労話努力話を語るようなもんでもないでしょ、うん、なんかなと思っちゃいますよね。まあだけど吉谷さんがね自分にはこれが向いてないと思って自分でその道を閉ざしてね、開けてる道で最大限こう可能性にチャレンジしたところは本当にあの頃やっといてよかったなのうちの一つじゃないですかね、うん、で、本当に昔あれだけやったんだから今の俺が耐えられないわけないっていう風な過去からもらえるその勇気とか自信ってのも私よくわかりますね、うん、私はねいつもね思い出すのは血生臭い思い出ばっかりなんですけども、どんなに悔しい目にあってもどんなに苦しい目にあっても、あの時袋叩きにされた痛みとか悔しさに比べたらへっちゃらだなと思うわけですよ。10代の頃ですけどね、いやあれほど手も足も出なくって、それこそ1対多数に囲まれてねめちゃくちゃされても、あ病院送りにもならなかった俺はすごいなと思いましたねだから今ね精神的に叩かれることとか肉体的に叩かれることとかどうってことないですね。それこそかすり傷なもんですよ。私の武勇伝っていうのはもし語れるとしたら、何が起きても大抵のことはへっちゃらな自分ですね今いる、うん、まあそれをもって私のね今の立ち位置なのかなと思います。で吉野さん卓球でこう構え見ただけで勝てるかどうかは分かると思うんですけども、私も同じなんですよ、うん、なんかね体力勝負でもうすでにパッと見た瞬間に勝てるかどうか分かっちゃう、もしくは拮抗するかどうか分かるんですよね。だから拮抗するなと思ったらとりあえずトライするんですけども、これ無理だなと思ったらやりませんし、絶対勝てるなと思ったらそれもやりませんね、うん、だからもう勝負にならないわけですよ。でそれが分からないぐらいだったらもうね今までの人生の経験はないなと思いますよね。同じようにビジネスでも感じると思うんですよ。どんなメールが来たら見込みがあるのかないのかとかね、どういう人っていうのはどういう質問をする人っていうのは先があるのかないのか、どういう指導方法をすればいいのかってこともね、もう手に取るように分かりますよね。それも圧倒的にやり込んできて自分のことじゃなくて他人の他者のね悩みにずっと寄り添ってきたからだと思うんですよ。大抵の人は他者の悩みに寄り添ってそれを解決するために何かのエネルギーを尽くすことはほとんどないと思います、うん、ましてや私は吉谷さんビジネスのプロっていうのはですね、お金をもらいながらその人の悩みを解決するわけですよ。どうですかね、この動画を見てらっしゃって人の悩みを解決するのにお金をそのためにもらうって人いますかね。多分お金をもらえるほどの悩みっていうのは来てないと思うんですよ、まあ、そこはね本当にこれは鼻を大きくしてね言わせていただきたいなと思いますね。私はお金をいただきながら人の悩みを解決するというのを、まあ、仕事にしているってところですかね。吉田さんもそうですよねきっとね、うん、じゃあそんなことですかね。努力と才能どうですかね。私は努力でやってきたっていう人の方が高慢だと思いますけどもね、もうたまたま持っていた才能が私を助けてくれたんで、私は何にもしてませんすいませんみたいなね、何の努力もしてません、頑張ったこともありません、ただたまたま
私の先祖が培ってくれた才能が私に乗り移って、こうやってもうゾンビのようにね、こうやってキーボードを打って打たせてくれたんですみたいなとこだと思いますけどね。変な言い方ですかね、これもね。